バローショッピングセンターでお買い物の皆さん、おはようございます。また V ドラッグでお買い物の皆さん、おはようございます。幸福実現党でございます。今日はこの場をお借りしまして凱旋活動をさせていただきたいとこのように思っております。どうぞよろしくお願いいたします。今日は皆さんのお暮らしに大変影響の深い消費税の増税問題、もう一つはマイナンバーの問題についてお話しさせていただきたいと思っております。新聞、テレビ、各報道機関において報道されてはおりますけれども、消費税増税問題の一つであるところの軽減税率、これが話題になっております。加工食品にかけるのか、生鮮食品にかけるのか、このようなことが議場に上がり、選挙対策のこともあって、なるべく大きな範囲で軽減税率を適用させようと主張している公明党に配慮する形で自民党が折り合ったと、このような流れが放送されております。しかし皆さん、よくよく考えていただきたいんです。税率に何か線を引いてしまって、それを税率が低いものと高いものに分けてしまう、このことが政治家の既得権益にならないかどうか、これをまず1点、問題点としてお話ししておきたいと思うわけでございます。例えば、お持ち帰りの弁当はどうなんだ、もうすぐおせち料理の季節になりますが、漆塗りの重箱に入ったおせち料理は 10% の税率、プラスチックでできた重箱においては 8%、 このような大変不合理な話が出てくるわけでございます。ですから税制というのはできるだけシンプルにしなければいけない、これが政治の既得権益というものをなくしていく方法になるんだと、このようなことを実現党は考えております。そもそも消費税増税をして税収が上がるのかという問題に立ち返らなければいけません。ご存知のように 8% になってもう1年近くに1年以上が経過しましたが、いまだにマイナス成長率がマイナスに落ち込んだままなんです。このままでは法人税も目減りしていきますし、所得税も下がっていきます。ですから消費税自体は上がったとしても税収が下がってしまう、つまり社会保障の財源にもなりませんし、財政再建にもならなかったということでございます。ですから軽減税率云々よりもまずやるべきことは、消費税を元の税率に戻して、そして税収を上げていく、それには景気回復、経済成長が不可欠だと、このような原点に立ち上がって税制を考えていく、このことが必要だと思うんです。ややもすると民主党の時もそうでした、あるいは自民党もそうなんですが、貧困者が増えている、貧困層が増えている。ですから富裕層、お金持ちから税収を取ってそれをばらまけばいい、
民主主義においては1人1票でその結果において当選者が決まる、この民主主義の問題点をついた嫉妬による税制、これがまかり通ってしまうわけでございます。政治の本来の役目は嫉妬によりお金持ちや富裕層から税金を多く取ってそれをばらまくことではないんです。貧困自体をなくしていく、このことが政治家に課せられた使命だと我々は思っております。ですから成功者をどうやったら増やすのか、成功者は雇用を生んで社会に有用な付加価値を生みます。そして税金を人より多く納めます。ですから成功者が増えるような政策をするべきだと我々は思うんです。どうかそのことを一点お伝えをしておきたいとこのように思います。もう一つはマイナンバーのお話に移りたいと思います。マイナンバー制度、これは国が何を考えている、これは今口当たりのいいことを話しております。消費者の生活が便利になる、このようなことをお話しして、いつの間にかマイナンバー制度というものが始まりつつあるんです。皆様のところにもマイナンバーの通知が届いたことと思います。しかしこのマイナンバーに潜む危険性、これは多くの方がわからない状況だと思うんです。国家が私たちの生活や財産を覗き見る社会、これが自由を束縛していくと、このように我々は考えます。このままでいきますと2017年個人番号カードをキャッシュカードやクレジットカードとして利用、これは検討中事項となっております。そして2018年2位ではありますが、預金口座へのマイナンバー登録、これが始まっていきます。そして18年末、証券口座利用にマイナンバー提示が必要だと、このようなことも謳ってあります。21年にはなんと預貯金口座にマイナンバー制度による番号の登録が義務付けられます。簡単に言いますと21年までには皆さんのお金の流れ、これが国家に把握されるということでございます。税金の根本的な考え方、これは利益に税金をかけるべきだ、これが本当のところの自由を守る考え方なんです。皆さんの資産というものは所得税や法人税、これらのものを払ってやっとの思いで築いた財産です。財産に税金をかける、これがマイナンバー制度のこの隠れた目的だと、このように思わざるを得ない、その危険性があるということです。ではマイナンバー制度が進んだ国ではどういったことが起こっているのか。アメリカではなりすましの年間被害が数百万件、年に数兆円に上っております。韓国では2014年1月、また最近のことではございますが、
1000万件の番号が流出してしまいました。ご存知のように韓国は情報社会においては日本をある意味進んでおります。そのような国家でも情報流出の事故が起きてしまった。イギリスでは2008年に始まりました個人番号、顔写真付きの ID カード、これはもう問題が多すぎるということで2010年に廃止の予定となっております。このようなシステムを日本があえて後から入る意味もなければ正当性もないということでございます。幸福実現党は全国でマイナンバーの反対署名活動を行っております。どうかこういったことをしているということをお見知りおきいただき、幸福実現党を支持していただきたい、賛同者を増やしてまいりたい、このようなことを思っております。来年は選挙があると言われております。どうかこの個人の生活情報を丸裸にするようなマイナンバー制度を正し、そして消費税増税も正しでいってまいりたいと、このように思います。どうかなお一層のご支援をお願いいたしまして、今日の凱旋活動を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。これにて幸福実現党の凱旋活動を終了いたします。ありがとうございました。失礼いたします。